可愛らしくお魚を貼ってもらいました。でこの後ですね、15分になりますと、今日は白イルカのパララちゃんという女の子、体重約600キロございます。そのね、白イルカさんがこの海をイメージした絵に命を吹き込んでいきたいと思います。さあどんな絵になるかは皆さんお楽しみにしておいてください。でどんな筆を使って絵を描いていくのかというと、さあ、白イルカさんは海で生活していますので、お水の中なので陸上には来れません。そして手もありません。胸びれなので口を使って今日は絵を描いてもらいます。このようにですね、特製の筆を作りました。はい、飼育係お手製のですね。でこれを加えて飼育係の誘導で絵を描いてもらいますので、白イルカさん、白イルカさんが絵を描くことはできませんので、ナナ、ちゃんとどっちが上手かな、協力をして今日は絵を描いておきたいと思います。さあそれではですね、まもなく白イルカさんのお絵描きイベントを始めていきたいと思いますので、皆様カメラを準備してお待ちくださいね。フラッシュは切って撮影をお願いします。ママ大丈夫だって。さあここにはね、クルルちゃんって女の子もいるんですけど、今日はパララちゃんに頑張ってもらいたいと思いますね。でたまにね、この絵がお水を飛ばしてくるともう絵がびしょびしょになってしまいますのでね、はい、お隣のイルカさんがジャンプしないことを祈って頑張っていきたいと思いますね。どうもありがとう。さあ皆さんで、ね、どうやって白イルカが絵描くのかあんまり想像ができないと思いますけれども、まあ、去年はですね、本当に全く初めてばかりだったので横と縦しか描けなかったんですね。しかもね、それもね、適当に描いてました。はい、なんですが今年は、わあ、もう何が当たってる、やめて。さあ今年はバージョンアップしますのでね、お兄さんやめて。はい、ジャンプさせないでね。さあそれではパララちゃんが準備ができたそうですので、まずは皆様にねご挨拶をさせていただきたいと思います。さあ近くまでやってきましたね。見えますか、こちらですね。こちらまた見にくいと思うのでよかったら手すりの後ろに来てもらってもいいですか。さあ、こちらの白イルカの女の子パララちゃんですね。今美味しそうにお魚をパクパク食べておりますが、今日はその大好きな、さあそれでは今日パララちゃん、やる気はあるかな。やる気はあるそうですね。もう手を振って余裕を持っていってます。さあそれではですね、早速パララちゃん、本日絵を描いていただきたいと思います。じゃあパララちゃん、そしてお兄さん頑張ってね。やる気はまんまらしいですね。うん、そうだね。それでは先ほど姉ちゃんが貼ってくれたね、あの絵を、こちらの特別なね、あの設置場所に設置しました。さあ、あえて置いておくともう画板が完成しましたね。さあ、バッチリ。お、今日はどこに描こうかなってお兄さんもね、バッチリね、今決めてますね。さあ、まず一つ目、何を描くのかというと、まあ、今はね、画用紙が水色ということで、今イメージはお魚さんが、まあ、海の中にいるというイメージですね。で、今インクは何色がついたのかな、ちょっと濃い色の青です。お魚さん住んでるところ、結構深いところの海なので、ちゃんとパララちゃんのイメージで、海をお絵描きをしてくれる。そう、近いよ。そう、素晴らしいですね。そう、近い階段通り。今パララちゃんは深い海の青を塗ってくれております。見えるな。よいしょ。結構ね、簡単そうに見えてすごく難しいんですね。おお、いいのが描けましたね。もう一回、もう一回調整してくれるそうですね。さあ、もう一度お口に加えて、今度はどうやってやるのかな。さあ、なんとそのまま自分で首を振って描いてます。
い海かけましたね。さあ次何がやってくるのかと言いますと、やっぱ海の中には皆さんね、海の中で次の色は何色かと言いますと、今度は緑です。さあ緑といえば何でしょう。海の中の、そう、ワカメ、大正解。そう、魚さんの隠れる、今ワカメをパーラちゃん描いてくれます。さあどうやって描くのかというと、先ほどは横で描いてくれましたので、今度はなんと縦で描きます。縦はですね、非常に難しいんですよ。はい、位置を決めて、分かった分かった、よいしょ、頑張って、シミヤさん。位置を決めてそのまま上に上がるっていうことが皆さん簡単なんですが、シロイルカさんにとってはそのまま上に上がらなきゃいけないので結構大変なんですね。さあ緑がちょっとずつ入ってきましたね。皆さんはこの日のために猛特訓してきました。去年お絵描きを見た方は分かると思うんですが、すごくレベルが上がっております。はい、ちょっと来年が怖いですね。大丈夫しようかな。はい、じゃあそれではもう一かき回答を付け足してくれるそうです。せーの、よいしょ、ありがとうございます。じゃあそれでは今お魚さんが隠れる回答も増えたところで、これもう海は完成かなと思うんですけれども、何を次塗るのかというと、なんと次は何色ですかね。次はなんと白です。白ということは分かりますか。パララちゃんは今からお空を描いてくれます。お、いいですね。あれは雲をイメージしております。さあパララちゃん、結構縦は難しいけど 横はちょっときついですね。パララちゃんから見たお魚さんが住んでいるイメージを本日はお絵描きさせていただいております。帰ってこーい終わってないぞー。パラちゃんまだ仕事中だよ、頑張って。さああと少しだからね。さあそれでは上はですね、下よりも上の方に尾びれを終わらなきゃいけないので、とっても難しいんですね。せーの、よいしょー、素晴らしい雲が描けました。さあそれではですね、最後残るとこは一つなんですが、空といえばもう一つとても大切な太陽がありますよね。はい、じゃあそれではですね、先ほど代表してくれたお姉ちゃん、お姉ちゃん太陽の位置なんだけど、真ん中がいいかな、それとも右側がいいかな、どっちがいいですか。どっちがいい、真ん中。 OK、 じゃあパララちゃん真ん中リクエスト聞いてくれるみたいだから、じゃあお姉ちゃんもお席に座って見ててね。さあそれでは太陽真ん中にピシッと決まるかな。さあ緊張の一瞬です。お兄さんが一番緊張してます。パララちゃんも緊張してますけどね。さあそれではしっかりと筆を加えて真ん中に太陽を押しました。完成です。さあ今日もバッチリお絵描きができました。それではですね、頑張ってくれたパララちゃんが最後近くに来て挨拶をさせていただきたいと思います。さあ結構近くで見るとね、もう頑張った証がわかると思いますけれども、このようにさあ先ほど何もなかった絵が完成しました。ね、頑張りましたね。じゃあそれでは最後、あららちゃん、みんなにね、頑張ったかな。さあ、お絵描きのね、どうでしたか今日は。バッチリでしたね、ありがとうございます。あららちゃんも大反則です。さあそれではですね、以上をもちまして、こちらのお絵描きイベントは終了とさせていただきます。本日は皆様最後までご観覧いただきまして誠にありがとうございました。